海抜3メートル以下の地域はもう持たない。フィリピンで季節外れな台風で大洪水が起こっている。そこにまた次の大型台風が来る予想が出ている。日本も本来なら台風が来る地域にあるわけなので警戒すべきだろう。過去の台風と違って強烈すぎるので対策は逃げるのが一番。東京などでもこのような地域はたくさんある。できれば引っ越し、さまなくばその地域に高価な施設、建物などを建てるのは控えた方がいい。これまでの例を見ると高層ビルなどは1階以下の浸水を覚悟して作れば全体が倒れることはないようだ。